わけで相変わらずの自宅からお送りするシリーズでございますけれども、皆様におかれましてはいかがお過ごしでしょうか。勤勉ウェタ、結局のところこれってただの唐揚げ定食なんじゃねえのという商品買ってまいりました。それがこちら、ダダーン、マクドナルドさんのご飯チキンタツタ&ご飯タツタレモンタルタル、そしてテリヤキマックバーガーポテトデズン。限定で復活いたしましたチキンタツタにご飯バーガーでいただけるシリーズが誕生したっていうことでね、いやこれ唐揚げをご飯で挟んじゃって唐揚げ定食と同じなんじゃねえの。だとしたらちょっと値段的にこのボリュームでこのお値段だとどうなんだろうみたいなね、そういった疑念なんかも湧いてきますけれども、こういった季節限定の食べ物っていうのね、縁起物みたいな感じでちょっと食べておきてえなみたいな気持ちが湧いてくるっていうのもねあるんじゃないかななんて思ったりいたしますけれども、こちらね封を開けた瞬間にねちょっとね生姜の香りだったり、じゃあレモンタルタル、ちょっと酸味の効いた香りなんかも漂ってきてたまりませんね。それでは早速いただきましょう。はい、というわけでご飯バーガーチキンタツタいただきましょうよ。というわけでね、こちらご飯バーガーのご飯がねちょっと焼きおにぎりみたいな感じになってね、ちょっと小ぶりな感じはしますけれども、この香ばしい感じたまりませんよ。ご飯はもちもちしてて、ご飯のバンズ自体にもねしっかり味が染みてて、ちょっと生姜の風味の効いたチキンタツタ並びにこの ねマヨネーズソースなんかが口の中で混ざり合って、これは本当に夢決まりましたね。これは夢並びに一瞬でペロリの予感ですね。はい、続きましてご飯バーガーチキンタツタ瀬戸内レモンタルタルいただきましょう。はい、というわけでこちらね、タルタルの質量もあるんでしょうか、ご飯チキンタツタよりもねちょっと重く感じますね。なるほど、こちらねタルタルっていうことでちょっと重たいかなみたいな、ね、ニュアンスありつつなんですけれども、このね瀬戸内レモンの爽やかな酸味で、あれ実は軽いのかなみたいな、さっぱりさせてくれるといった作用もあって、この爽やかな感じプラマイゼロみたいな、そういった心理も湧いてきてパクパクといただきますね。これ3つぐらい一気に食べれそうな勢いですよ。はい、というわけでマックに行くと必ず食べたくなるテリヤキバーガー、これはもう言わずもがなだと思うんですけども、いやこれは名作ですよね。はい、というわけでこちら完食です。というわけでいただいてきましたけれども、いやー美味しかったですね。ともすればちょっとおやつなんじゃねえの疑惑すら湧いてくるマクドナルドさんの商品なんですけれども、バンズがご飯っていうこともあってか、がっつりねご飯でお腹にたまる印象もあったりなんかして、まさに唐揚げ定食と、まあ、いった感じでね、とっても美味しくいただくことができましたね。チキンタツタのあの衣についてる生姜の風味だったり、瀬戸内レモン
モンのね爽やかな酸味の効いたタルタルソースだったり、いやご飯の焼きおにぎり風の香ばしい風味とよく合ってましたね。そしてテリヤキマックバーガーの方はですね、安心安定の美味しさでした。というわけで皆様もご興味ございましたらぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。といったところでまた次回の動画でお会いいたしましょう。本日はマクドナルドさんのご飯バーガーチキンタツタ&瀬戸内レモンタルタルいただいてみたという動画でございまして、ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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 バ